ああ、今4日目の早朝、3日目の夜、朝午前3時40分ぐらい、50分ぐらいなんですけど、めちゃくちゃお腹が減ってさらには気持ち悪くて、朝起きました。で、なんかすんごい気持ち悪くなって、一旦吐くというね、吐くものも何も入ってないのにとりあえず胃液だけを吐くみたいな、なんかよくわかんないことになってます。ちょっと水を飲んで落ち着いたので、まあ朝まで様子を見ていきたいと思います。おはようございます。断食生活4日目の朝です。まあね、先ほどもビデオである通り早朝にね吐いたりしてなんかあれだったんですけど、これを好転反応と捉えて、ここからねいろいろ胃の中も肌も綺麗になっていくと思って吐いたことはポジティブにね捉えて、ここから先も続けていきたいと思います。で、4日目の朝の体調としてはフラフラしてなんかあんま足とかに力が入んないような気がします。で、まあね、これが多分慣れてくれば大丈夫なのかなとも思ったりはします。まあ今日は、ちょっとね外に行く用事があったりするので、まあ散歩がてら外に行って新鮮な空気を吸って、まあ断食生活もちょうど折り返しのところなんで、ちょっと気持ちをねリセットして残り3日間4日間かもう頑張っていけたらなと思います。では、断食生活4日目も筋トレからスタートしたいと思います。頑張ろう。朝の筋トレが終わりました。すごい疲れる。いつもだったら全然余裕なんですけど、これがだいぶ疲れる気がします。明日とかもうできないんじゃないかな。着替えとか済ませてちょっと外出したいと思います。はい、というわけで、散歩がてら運動がてら外出のね用事がちょっとあるので外に出てきて今日とは思います。ちょっとフラフラな感じです。ぶっちゃけもう諦めたいぐらいです。では行きます。はい、というわけでデイ4ですね、夜でございます。しっかりね水とかも飲んで外出先から帰ってきました。結構ねもう外出先でもフラフラで、友人に大丈夫かって言われるぐらいやばかったです。でね、今日はもう疲れもあって意外とね午後一杯用事で使ってしまったので、特にね何もすることもないのでゆっくりお風呂に入ってゆっくり寝たいと思います。ではまたちょっとね夜に吐くことがないようにしていければなと思いますので、それではデイ5へ続く。はい、断食生活5日目の朝です。前日よりかはねかなり頭の痛さとかお腹のへりとかがかなり収まってきて慣れてきたのかなっていう感じはすごいします。今日も特にやることないんで、まあね、家でゆったりしながら、今日全く食べないのは今日で最後の日、最終日なので、まあ今日一日耐えてね明日明後日と玄米と味噌汁を食べれるという感じで、それをね希望にいきたいと思います。なんか寝起きはすごい良かった気がします。まずはね朝の恒例の筋トレからスタートします。断食生活5日目の夜です。本日もね何も食べてません。今日はですねもう外にも出ずに家の中でゲームしたり編集したりゲームしたり編集したりゲームしたり編集したり永遠に繰り返してました。まあ、なるべくね何も考えないようにというかちょっと無に近い感じで生きておりました。明日はねようやくご飯が食べれると、まあ、とてつもなく美味しくないご飯ですがご飯が食べれると、や
やっとです、まあ、昨日よりかはね体調全然良くて頭もあんまり痛くないしお腹もそんなに空いてないのでやっぱこの生活に慣れてきたのかなっていうとこはあって本当画面に映らない程度なんですけどちょっと肌が荒れたりとかはしてるので、まあ、そこからねご飯を食べて回復していくんじゃないかなとは思います。今日まだ21時半とかなんですけど気を散らすためにゲームとか映画とか見たりあと編集したりとかして次の日にね備えていこうかなと思います。ちょっとねフラフラ具合も結構治ったかなっていう気がするのでまた明日ご飯を食べれることを希望として生きていきたいと思います。はい、断食生活5日目かなの朝です。昨日に比べてまあお腹の減り具合も落ち着いてきたし体調的にもね頭痛も全然なくなってきてまだ正直もうちょっと続けられ断食自体はねもうちょっと続けられるかなっていうぐらいの気持ちにはなっていますがもう二度とやりません。今日平日でね会社があるので会社に行って、今日はねやっと丸3日間断食してたんで、4日ぶりに、ご飯が食べられるのでそれをね目標にしてね今日行きたいと思います。まあ本当にお腹は大丈夫な気がしますね。なんかそこまで気持ち悪さもなく状態的に慣れてきたかなっていう感じです。今日明日と回復食っていうことなので多分いきなり焼肉とかお酒とか飲んじゃうと胃を壊して体を壊しちゃうっていうことだったので徐々にね慣らしていきたいかなとは思います。というわけで朝の筋トレが終わりました。昨日に比べたらなんかこう筋トレもそこまでご飯を食べてる時よりかは苦ですけど昨日よりかは楽になってきました。まあ辛いことには変わりないというか辛いっす。というわけでですね6日目の夜です。夜ご飯というか最初の回復食なんですけどもあまりにもお腹が減りすぎていて昼ですねごめんなさい会社で食べてしまいました。で写真とか動画全然撮るの忘れててお腹減りすぎてやばったっす。動画とかね写真とかなくてけど記録として成り立っているのかっていう話ではあるんですけど味噌汁と玄米ご飯しっかり食べてしまいました。なので今はそんなにお腹減ってない状態なので今日の夜もね特にやることはなく、まあ、帰ってきてねゆったりしてるんで今日はねこのままちょっと昼のご飯を感じつつお風呂に入ってゆっくり寝たいと思います。はい、というわけで断食生活地獄の7日間が終わりました。生きてきた中で一番辛い1週間だったんですけど、まあ、正確には終わったと言ってもあと1日玄米を食べてお味噌汁を飲むがあるんですけどちょっと今日用事的にね朝しか取れないので一応締めです。結果発表の前にですね感想からいくとまず体調の変化としては頭がとにかく痛い時がかなりあった。で、まあ、2日目3日目はもう死ぬかと思うぐらい頭痛かったり糖分が頭に回ってない分なんか作業とかしててもぼーっとしちゃう時があってかなり大変だったです。大変でした。でお腹の減り具合は僕は3日目の一番最初に何も食べない日がの夜かなが一番ピークで吐いたりもしたんですけどもうやりたくなかったね。お腹が減ってしょうがない。なんかもう何かを食べたいっていう欲がかなりすごくてなんかリバウンドしちゃうんじゃないかと思います。でまあ今もなんかもう食べたいっていう感じは結構あるんですけどまあちょっとリバウンドしちゃうんでねちょっとずつ量は増やしていければいいかなと思ってます。結果発表ですね。ここで何キロ落ちたかこちら、なんと 63.2キロ。最初が66キロからだったんで 2.8 キロ、約3キロですね痩せました。
1週間で 2.8 キロって大体だいぶすごい方だと思うんで、まあこれをね なるべくキープしていきたいんですけども、食べたくてしょうがないんで多分すぐ太ります。早急に2キロ落とさなきゃいけない人とか、時間があるって体調も悪くない人はぜひ地獄の7日間断食生活に挑戦してみてください。では今回のチャレンジはこんなところで終わりたいと思います。なんかの参考になっていただいたら高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではバイバイ。